これは試作ですけど、木材のペンホルダーです。これ実は、大分支援学校からいただきました。木工の作品です。ちょっと準備しました。こちらを準備しました。じゃあ、まずこれ入れてみましょう。で、これと言っちゃいけんけど、まあいいでしょう。こんなもんですね。イメージ的には。はい。以上でした。